こんにちは。エンジェルラダーアーティストオルハです。2月後半のリーディングメッセージをお伝えいたします。 A、B、C の3択から選んでくださいね。こちらが選択肢 A のカードです。キーワードは温故知新。こちらが選択肢 B のカードです。キーワードは才能の開花。こちらが選択肢 C のカードです。キーワードはおかげさま。